このビデオでは ONO マジックパッド13で旗書きボードを修正します。私のキーボードは駆動モードです。これを修正するには4つのアイコンをクリックし、駆動しボタンをクリックするだけです。ご覧の通り、私のキーボードは元のモードに戻りました。このビデオは以上です。気に入ったらいいねとチャンネル登録をお願いします。